絶対お母さん業、普通のお母さんたちがこなしてる仕事っていうのは多分私、できてないので、トレーニングしていくっていう姿が子供たちにとっては当たり前なので、それを母親として、もっとしなきゃいけないのかなって。勝ってもしょぼい試合したくない。背中見してママかっこよかったよって、言ってもらいたいですね。日本の総合格闘技を代表してるのは俺だから。右のフックです。オーバーハンド。さあ今度はテイクダウン。さあ横取れるかどうか。左肩して胸を張って胸を潰す。これは今度は腕すぎる。これ前に行かない方がいいですね。抜けるか、引き抜けるか。ゆっくりでいいと思います。ゆっくりでいいと思います。さあ山本の右手は右手は右手は決まった。振り出しに戻ったから、せっかく前回勝っても今回勝てなくて、もうちょっともっともっと強くならないとリングに上がれないかなって。負けたんだけど。やっぱりこう全てのものに意味がある。でも私がオリンピックに行けなかったのもこういういいことが先にあったからなんじゃないかなと思って、全てのことにやっぱり意味があるんだなって。ジョッジ、ジョッジ、大きなバックボーンをどういうふうにこの MMA の中で生かして、今までは本当にレスラーがひょっこりリングに上がってしまってバシバシ腕を捉えたりとかそういう感じだったんですけど、次に上がるリングに上がる山本美優は MMA ファイターとしての山本美優を少しでも見せれたらなと思ってます。
この試合出てない期間ずっと、なんか毎日毎日自分が強くなることだけを考えてきたので、それがちゃんと今度の試合に出ればいいなと思って。Her strong point is that she's very aggressive and very explosive. She's so fast and very strong. Her wrestling, she's what, a three-time world champion at wrestling, so her wrestling is at another level than any of these girls here. The thing about it, right, is if you put yourself in uncomfortable positions multiple times, just start drilling, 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 she gets comfortable. もう練習の後半こういう感じですか？いつもは、いつもはあそこで寝てるの。あ、危ない。お母さんの仕事は何ですか？ファイリン。ファイター。お母さんの仕事がファイターだっていうのを分かったのは何歳の時ですか、ミヤが？8歳。じゃあ最近だね。心配されるよりも悔しいと思ってくれるところが、最近はちょっと変わってきたから嬉しいですね。うん、そうっすね。アーセンと私が前回の大会で同じ技が抜けて、それには切れてました、ね。二人何度同じ技で。何も言えなかった。その前とかは泣いてた、負けると泣いてたのに、もう涙とかよりもなんかもう顔がもうはみたいな。そう、またもう怒られないように、勝ちます。うん、石岡沙織選手お願いいたします。全道会の石岡沙織です。この度ママファイター同士の対戦ということで、私たちにしかできない試合をして、世のママさんたちに勇気を与えられるような試合を見せて戦い切りたいと思います。応援よろしくお願いします。おはようございます。じゃあ今日よろしくお願いします。もう皆さん起きられてる。そうです、いつもは起きてないけど今日は起きてます。おはようございます。はい、なんかすごい、もうちゃんと起きてますね。いや、もう撮影入るって言ったら起きちゃいます。おはようございます。わかった。手合わせた。こっちから行きます。よし。さあ、ちょっと木曜日だよね。さあ、ちょっと木日。家庭で普通に練習の話をされるんですよ。確認みたいな。これ今日何やるか。ニュー選手相当出なかったんですか？体って衰えない感じました。でかいなって。トップアスリートだね、さすがに。トップアスリートは
すごい。ちょっとだけ見ます。いらっしゃいませ。結局50万で努力するんですよ。ダメです。パンだとめっちゃ早かったです。パンだとめっちゃ早いです。米だとめっちゃ早い。だったらもうちょっと面白いで早く食べてくれます。今は5歳なんで反抗期とすごい寂しいが混ざってるんで、ちょっと着替えます。着替えパパ見せて。なんでだよ、なんでだよ。今日は4時ぐらいかな、お迎え。4時でお迎えで帰って風呂入って。大学先生、おはようございます。おはようございます。お母さん行ってらっしゃい。だいぶ寂しがりになったんです。そうなんです。最後もうこう離れないんで、今日はカメラチラッと見てひっつかなかったですけど。ですよね。あれカメラすごい意識したなと思いました。そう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 。なんで普段はめっちゃひっつきます。途中でやめたくない、途中でっていうかその自分の中での途中でやめたくない。というよりもあの時出し切れなかった自分が情けない。待って、合わそう合わそうっていうカウンター合わせてやるとか、いろんなことが良くなかったので。本当はずっと一緒にひっついてよしよししてあげるのが母親なのかなとも思うんですけど、今は伝えられないことだと思うんですけど、自分が選手をやり遂げて、その彼息子がそういう時期になった時に、お母さんああだったでしょっていうことを実体験を元にした話をしてあげたい。選手との試合がそのもう一回ちゃんと活かせるっていうか、反省を修正させてもらえる。朝倉神奈戦で失敗したことは繰り返さないんで。Her striking is...Man, very explosive, reminds me of her brother in arms. It's like the way their style is, and she can implement that and be comfortable with her striking. I can feel she can imitate that.今回は70から80%ぐらいは確実にいってるというふうに思います。はい。今まではそうじゃなかった。タックルで中心だったけど、今度は違う。打撃です。Oh. Okay, front hook, straight, boom. Ready, go. Pop, pop. Hook after that. Pop, pop, pop. Back. Pop, pop, pop. Hook, climb up, oi. The face is really like that. It's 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 really like that.
自分なんで、うん、祖父に言われるとやっぱ嬉しいというか、はい、うん、ゆうさん結構住む場所転々とするじゃないですか、はい、どういう感覚なんですか。なんかこの場所が嫌だからどっか行くっていうのは今まであったかな、あんまりないかな、はい、っていうよりも次に何か進むために、あ、じゃあ次この土地この土地っていう感じで、そうしよう、みんな一緒にいるのは変わりないかな。しょうがない、まあ、でも不正義でも山本に ファイナルラウンド終了のゲーム、勝負は判定が乗り込みますが、山本ミールに出ます。勝った時はどんな気分、気持ちでした。いや泣いてたね。子供がいるから頑張れる部分もあるのかな。うん、まあ、子供が勝ったら嬉しいですからね。お母さん勝ったらやっぱ喜ぶし、負けた時はやっぱカンナちゃんに負けたのっつって、なんで負けたの、なんで負けたの、答えたんですか。カンナちゃんが強かった。カンナちゃんにぶん投げられたんですよ。絶対お母さん業、普通のお母さんたちがあのこなしてる仕事っていうのは多分私できてないので、前を向いて突き進んでいく、トレーニングをしていくっていう姿が子供たちにとっては当たり前なので、それを母親として、うん、もっとしなきゃいけないのかなって、うん、いやもう背中見して背中見してママかっこよかったよって、まあ、言ってもらいたいですね。戦ってるお母さん、うん、3.5万。ファイトです。勝ってもしょぼい試合はしたくない。1日どれくらいやってたんですか。でも8時間ぐらいやってたんじゃないですか。延々やってましたよ。なるほど、はい、はい、来た。うわー、始まる早いっすね。うん、イージー、ハイボルテージ、ハイボルテージ。なんかあっちもかっこいいな、おしゃれだな、こいつ。強っ。ファースト発動しないか、ファーストアタック。強っ、俺ライチンのデビュー戦と似てません。似てる。もう連戦練習っすよ、20連勝っすよ。面白い。出たいと思い続けた半年でしたよね、はい、去年2連敗だったので、ライジンでの負けはライジンでしか取り返せないから、
舞台雷神。輝いてる選手を見ると嫉妬するんで、自分の方がもっと輝いてその輝きを消したいなっていう。俺は別に雷神ぶら下がってないし。ぶら下がってるぞ。あれギラチンの体勢弱いから負ける。相手より弱かったから負けた。まあ少なくとも負けたからやり方変えないといけない。自分の教えてるクラスに来るようになって、まあ、本当に頭が下がりますよ。もうそれなりにもう上り詰めた人じゃないですか。それでもまだまだ勉強したいっていうか強くなりたいっていう純粋な気持ちをすごい感じるので、勝つための強くなるための環境だと思うし、まあ、SNS とか見てるとよく会社の悪口や社会の悪口や書いてる人ってすごい多いじゃないですか。いや、お前が選んでお前がその場にいるんだろうって話なんで、で俺はやりたいからこの世界にいて、成功したいからトップを目指したいからライジン出るわけです。危険な相手ですよね。でも切られる覚悟を持って切りに行きます。はい、雷神だからこそやっぱり強いやつを戦わなきゃいけないし、それが俺の役目だし、すごい選手がいっぱい出る。日本の総合格闘技を代表してるのは俺だから、全く、うん、そこに対して、うん、後ろめたさなく言えるし、今までやってきたものへの自信という教授ですよね、まあ、それを見ろって。最高傑作だね、病院の方に行きました。はい、兄さんの奥さんと兄さんの子供さんがずっと部屋で、まあ、泣いてて、で自分が入ってきて兄さん来ましたよっていうのを言ったら、まあすごい動いてくれて、でまあまあ嬉しいなって。すいません。最後に動いてくれ。手をこう動かしてこう頑張れじゃないですけど、急に教授に反応して、私たちにはそんな反応しなかったんです。兄弟はね、兄弟全員シカトだったのに、そうそう、教授にだけ本当に一生懸命最後のもうに教授に何か伝えたかったんだろうなって。空手でいろんなことを教わって、まあ、そういう人生とかもいろいろ教わったんで、
構最後に会えてよかったなって。どんな時でも、ね、格言的なねその言葉が一つのスイッチみたいになってますから、うん、その燃えろと全身あるのみがあったからこそ父亡くなったけど普通に稽古やってます。明日も練習やります。もうずっと稽古はこのまま続けて、まあ、親父に怒られちゃうんでやから試合も近いし絶対その試合も楽しみにしてたと思うんで、まあ、恩返しはやっぱ試合で勝ってこそ、まあ、恩返しだと思ってるんで、兄さんが一番やっぱ勝利っていうのを望んでるんで、まあ、しっかり勝たないとなっていうのがありますね。みんな兄さんの、まあ、人柄っていうかを知ってるんで、ここで泣いて送り出すよりやっぱみんな笑って、まあ、送り出した方が絶対喜ぶよなっていう、まあ、そういう感じです。じゃあ笑いたいですね。まあそうですね。